こんにちは、パンズです。今回は、iPad でできることは、だいたい Galaxy タブレットでもできるよっていうことを、伝えたいなと思います。自分が使ってるのは、Galaxy Tab S9FE で、S シリーズの一番低いモデルなんですけど、S6 ライトがあるから一番低いわけではないですね。一番下から2番目ぐらい、2番目ぐらいです。はい。現行モデルとしてはね、一応 S シリーズの中では2番目ぐらいの買いモデルなんですけど、それでもね、結構やれることは結構あって、それでね、iPad、これの対抗する iPad は無印になるんですけど、その iPad Pro とかね、iPad Air までいくかな、どうかなって感じなんですけど、ちょっとね、どういうことかっていうのを、ちょっと固定やるとカジマックさんみたいですけど、なんか最近ちょっとよく見てて、こうやりますよね。結構カジマックさんって。なんかちょっとモノマネみたいになっちゃったな。それを置いといて、ちょっとね、こんなこともできるんだよっていうのだけちょっと紹介したいと思います。iPad ね。ちょっとここですよね。ここを。はい、これでスクリーンショット撮れるんですよ。それがちょっとやりたかったんですけど。で、戻って、かな。これも、今、スクショ撮りました。はい。で、これは、ギャラリーに保存されてると思うんですけど、ちょっとサムスンノート立ち上げて、新規で立ち上げますよね。それでここに、iPad と Galaxy Tab は、ちょっとあれだな。同じことできる。こんなタイトルにしましょうかね。今、画面で、これ、サムスンノートの画面なんですけど、ここにギャラリーがあるんですけど、これをこうやると、2画面になるんですよ。これも iPad できますよね。だから一応 Galaxy もできるよっていうことですね。それで、iPad でこれを長押しして、こうやってできるんです。これ、一応ね、もっとね、うまくいく予定だったんですけど、今、ここだけ切りたかったんですけど、なんか一緒になっちゃいましたね。こんな感じ一応だけど、できるんですよ。iPad もできると思うんですけど、これでね、で、サムスンのページ、サムスンじゃなくても、すいません、ちょっとこれ、あれなんですけど、自分描いたイラストの、今度のいいね日本語のサムネなんですけど、こうやって押して、たらこれをね、こんな感じで写せるんですよね。ちょっと、なんかちょっとただ写真とかのこの切り取りみたいのはできるんですよ。で、これやった時にね、こうやるじゃないですか。で、出てくるんですよね。スタンプとして保存とか、画像として保存とか、そういうのも一応、多分 iPad もできると思うけど、それもね、一応サムスンもできるんですよね。で、予定としては、ここにiPad の画像と、サムスン、サムスンっていうか、Galaxy Tab の画像を載せていこうかなと思ったんですけど、
まあ、ちょっと失敗しましたね。はい。思ったよりうまくいかなかったかなって思いましたね。はい。まあ一応ね、そうやって、前はね、こう、画像ソフトとかで切り取りとかしなきゃいけなかったやつが、一応はね、もうなんか指でこう押すだけで、ギャラクシーはできちゃうんですよね。こう切り取るやつを。まあ、僕も結構最近サムネ使うようになりました。切ったり楽だから、前はもうなんかちょっと諦めてたんですけど、まあそういうのもね、できちゃうよっていうことですね。で、まあ、戻して、とですね、例えば、ルマフュージョンなんですけど、これは、なんていうかな、あの、一応ね、ギャラクシー、ギャラクシータブで大丈夫なんですけど、あのまあ大丈夫っていうか使えるんですけど、ギャラクシーストアで、買うと1950円ですね。で、まあ、これにも買って入れたんですけど、まあ、正直ね、落ちちゃうんですよ。使ってて。ファイルをこう、何個も重ねたりすると落ちちゃったりするし、あとは、こう、動画を取り込むにも、ちょっと一個一個取り込まなきゃいけなくて、一回一回終わらせないと取り込めないんですね。なんかそういう不便があって、まあ使えてないんですけど、でも、まあ、ルマフュージョンは、多分無印 iPad で使ってる人いないと思うんですよね。だからこれは S9FE は無印 iPad の位置的なので、だから、まあ S9 プラス S9 とか、まあ S9 プラス S9 ウルトラとかだったら、多分これ快適に動くんじゃないかなと思ってます。えーっと、で、ファイナルカットプロはさすがに使えないので、まあ、それは Mac じゃないと、Mac とか iPad じゃないと使えないと思います。で、まあ動画ソフト、一応ルマフュージョンはできるよってことですね、まず。で、まあ、安く買え、iPad より安く買えます。サムスンの、ストア、サムスンっていうか、ギャラクシーストアなのかなだと安く買えます。まあ、その辺ですね。まあ、でも、機能的にはちょっと落ちるみたいですけど、まあ、そんなに自分が使った限り、まあ、iPad 版使ったことないですけど、そんなになんかおかしいなと思ったことはなかったです。で、グッドノートなんですけど、グッドノーツなんですけど、これはですね、まあ、まあ、入れてはいるんですよね。ちょっとまあ、出し上げてみますかね。これ、ルマフュージョンこれですね。一応使えるんですけど、まあとここの画像は、プロジェクトを削除すると、前にちょっとできないって言ってたんですけど、削除できました。ここのプロジェクトが溜まってプロジェクトを削除すると、このインポートしたファイルも削除できます。で、これがルマフュージョンで、まあ、ただね、こう、何枚か重ねると落ちちゃいました。だからこれ使うんだったら、まあ、画面のでかいね、S9 プラスとか、S9 ウルトラで、なんかやっぱりスナップドラゴン使ってるやつの方がいいかなと思いますね。でも S9FE で使えなくはないですね。そういう落ちちゃったりとか、そういうのあるんですけど、ただパソコンと違ってね、保存はされてるんで大丈夫です、その辺は。で、ですね、まあ、もう一個、グッドノートなんですけど、これがですね、まあ、正直、あなんかバージョン上がってるみたいですね。だからちょっと、もしかしたらもうちょっと使えるようになってるかもしれないです。
これがね iPad の GoodNote に比べたら本当まあひどいっていうかねだからなんかもう全然ねもうグッドノートは使わないでサムスンノート使ってたんですよ。こっちの方のこれですね。これ使った方がいいかなと思ってこっち使ってたんですね。だからグッドノーツの代わりはねサムスンノートで一応代用できるかなと思います。でグッドノートもねアップルの純正のアプリではないのでただうんそのアンドロイド今はねアンドロイド版も出てるしってことなんですけど一応ね機能はこれから上がっていくと思うんですけど今はちょっとその iPad 版ほどの機能はないみたいですね。僕はちょっとまだ使えないなって思いました正直。でもサムスンノートがあるからそんなになんかノートアプリに困ってはいないです。であとですねプロクリエイトなんですけどどんな字だっけクリエイトどうだっけトでしょエイトクリエイトごめんなさいちょっと書けないプロクリエイトなんですけどすいませんこれはないんですよないですねギャラクシーないんだけどギャラクシーにはペンナップってアプリがあるんですよ。うんこれがねなんかそこそこいいんですよね。でただねペンの種類とかがプロクリエイトほどではないなっていうのが感じますね。いっぱいあるんですけどなんかもう代用できそうなくらいはあるんですけどそうですねちょっとまだでもやっぱりプロクリエイトほどではないなって思いました。簡単なイラストだったらねこれで描いてるんですけど、うんマーカーとかで、こうサイズとか調整できて、透明度とかもできるんですけど、こう描いて、うんこんな感じでできるんですけどそのまだプロクリエイトの域まではいかないんだけどでもその自分が描くような絵だったらこっちのペンナップでねこれもサムスン純正なんですけどでパソコンでも使えるしアンドロイドだったら全部使えるんですよ。だからプロクリエイトもねアンドロイド出してくれたらいいのになと思うんだけどなんかいろいろ大変なのかもしれないですねその辺はね、なくてもなんとかやっていけてます。ただねいいね日本語のえっと書き方練習帳みたいの作ってるんですけどこうやってなんかそうですねちょっと鉛筆で書いてみこんな感じとかで書いたりしてるんです。こうやってなんか書いたりしてこう12とかって112とかってこう書いたりして書き方みたいなやつを一応いいね日本語のアイウェア教材のとこにこう貼っつけてダウンロードできるようにしてるんですけどこれを作るのにはやっぱりプロクリエイトの方じゃないと作れなくてだからこの間ちょっと今ねブログ記事書いたとこなんですけど
あとね、あともうちょっとで完成できると思うんですけど、立ちつてと何々のハヒフヘホのカタカナですね、を上げるのに、イラストはこっちのペンナップで描いたんですけど、その、あとかいとかの書き方のやつは、プロクリエイト使いました。やっぱりちょっとこう、うまく同じようにこう書けなかったから、それはね、やっぱりプロクリエイトの方がいいなと思いましたね。まあ、これ、使いこなせてないだけかもしれないんですけど、ただ、本格的な人でなければ、このペンナップってアプリで十分書けると思います。だから iPad ぐらいのことはできるよってことですね。まあ例えば、iPad で、その、Apple Pencil を、まあ高いじゃないですか、Apple Pencil って。それ買わないで、なんか、サードパーティーのやつとか使ってたりすると、まあ、筆圧検知とかないんですけど、それがね、まあ、そういうのなくてもいいよっていうぐらいの人だったら、もう全然この、ギャラクシーに移っても大丈夫だと思いますね。で、逆にね、本当に漫画とかイラストとかを本格的に描いてるんだったら、あの、それだったらね、クリップスタジオ使えるんで、多分クリスタで書けばいいかなと思う。高くなればもうクリスタ使えばいいんで、ただ、そこまで高くないけど、まあイラストだけは描きたいっていう人で、まあ結構いいの描きたいなっていう人は、プロクリエイトなんですけど、まあそこはね、なんかペンナップとかで我慢してもらうしかないかなってとこですね。だからそこだけちょっと今 iPad に負けてるかなって思うとこですね。まあ自分がね、ちょっとできないと思って、ね、こういう「あ」とかだけ「あ」とか「い」とかそういうの書くやつはプロクリエイトにしたんで、やっぱりねプロクリエイトで iPad でプロクリエイトで書くと楽なんですよね。だからその辺はねやっぱり本当にまだまだちょっとそこはね追いついてないなってとこですね。だからプロクリエイトがただプロクリエイトってアップルのアプリじゃないから、だからね、プロクリエイトがね、アンドロイド出してくれればいいんですよ。だからそれちょっとお願いしたいなと思います。そしたらね、何も全然気にすることないので、プロクリエイト使いたいから iPad にこだわるっていうのも変ですよね。だからね。うん。で、あと画像とかなんですけど、まあ僕 iCloud やめて、まあ Google の方にしたんですけど、Google のストレージで毎月250円払う方にしたんですけど、まあ楽ですね。全部のデバイスがもう共有できるから、さすがにね、動画は、えっと、やっぱりSSD に保存してます。動画はね、やっぱり重いんで、やっ100ギガバイトで契約してるんですけど、それはね、やっぱりまあ動画だけは SSD で保存してます。でも iCloud 使って動画を iCloud に上げちゃうと iCloud でももうどんどん値段が高くなっていくから、そう考えたらまあ同じことだなと思いますね。で iCloud はその Apple でしかこう回せないから、そう考えたらもうその Google とかの方がいいかなと思います。で動画をねクラウドに上げないんだったらまあ Amazon フォトとかでもいいんですよ。プライム会員の人は Amazon フォト使えるんで、ただ僕はAmazon プライムもやめるタイミングってあるんじゃないかなと思ってるから、ちょっとそれはやめました。プライムフォトですね。プライムフォトには一応上がってるんですけど、でも、一応 Google の方でまあずっと続けようかなと思って、アマ、アマゾンプライムの方のプライムホット、違う、アマゾンホット、すいません、ちょっと忘れた。アマゾンフォトでしたっけ、プライムフォトでしたっけ。でもまあそれにも上げてはいるんですけど、動画上げたら、動画だけは無制限じゃないから、だからそこはね、ちょっとやめてますね。
動画はすごくね、なんか確か、上げる量が少なかったと思いましたね。だから動画ちょっと上げるだけでもうオーバーになっちゃうんで、うん。まあ、画像に関してはね、無制限で保存できるんですけど、まあその辺がちょっとね、なんかまあ使い勝手が悪いから、まあ Google がいいんじゃないかなと思います。ただ、まあ、画像しか上げないんだったらね、Amazon のプライム会員だったらそっち使ってもいいんじゃないかなと思います。プライム会員やめた途端に消えますよ、でも。怖いですよって結構。はい。あとは、もう一個は、あれですね、Office365 ですね。Office365 にすると、ストレージが結構もらえるはずなんですよ、クラウドストレージが。だから、それもだからいいんじゃないかなと思う。多分デバイス関係ないと思うんで、Amazon も Office も、その Google もね。うん。だから iCloud はやめた方がいいんじゃないかなと、僕個人的には思ってます。てなとこですね。まあ、またなんか、あったら、ご報告します。まあ、他にもね、もうだいぶ紹介してると思うんですけど、だから、ギャラクシータブに限らず、ギャラクシーは、Windows パソコンにね、連携して、Windows パソコンでね、パソコンみたいに操作できる。まあ、これもね、こっちは独自で、タブレットの方はね、独自でWindows パソコンみたいにもできるし、まあ、Windows パソコンにつないでね、そういう画面にもできるので、まあ、そういう面とかで言ったらね、ちょっと、あとね、S ペンのカスタマイズとか、まあ、いろいろあるんですよね。まあ、そういうこと言ったらね、ちょっと、その辺はね、だから iPad より勝ってるところは結構あるんですよ。うん。まあ一応ね iPad でなんかこういうのできるけどまあギャラクシーだったらできないよねっていうふうに思ってるものがね今あったとしたらまあこのぐらいのことはできるよっていうことの紹介でした。ではまたね。